はい、どうも皆さんこんにちは、みさです。本日はね、10点集実際に使ってキャラ評価してみた、第4弾、ちょっとね、僕が持ってる非最終上限解放された10点集をちょっとだけ置いといて、先にね、最終エッセルってどうなんですかっていう声もね、最終エッセルがどんな感じなんですか聞きたいですっていう声も、お聞きしましたので、ちょっと一足先に最終エッセルを僕が使った評価っていうのをさせていただきたいなと思います。よろしくお願いいたします。他の10点集のねキャラ評価に関しては、下の方のコメント欄にですね、再生リストを貼っておきますので、ぜひともそちらの方もご参考にしていただければと思います。それでは、参りましょう。最終エッセル、最終エッセルアビリティの方を確認してもらうと、扇効果が味方全体のアビダメ上限アップ、こちらはあんまり恩恵は感じなかったですね。ただ暗闇効果が便利なので、あんまりこうエッセルの扇効果はちょっとこう輝く感じもないで、1アビは、特に強化もされてないで、2アビのですねブレイクキープ、ブレーキ効果が追加。これがね、なかなかにして優秀ですね。こちらのラストオーダー、ブレーキの効果がですね、召喚石枠、召喚石を一枠削れるっていうのが、やっぱりとてもメリットになってるかな。特に古戦場とかにおいてですね、古戦場とかにおいて、どうしてもこう石に一枠食わされるっていうのがめんどくさかったり、僕みたいにですね、あんまりこう課金をしてないタイプ、僕が課金をしてないかどうか置いといて、やっぱこう、運が悪い、運が悪いのかもわかんないんだけど、ブレーキ石ですね、ブレーキ石がまともなのない、僕が今一番育ってるブレーキ石がマキュラマリウス1と2しかないんだけど、やっぱこういうのステータス面的にね、こちら1700とちょっとステータス的に心もとない感じのやつをですね、どうしてもこうブレーキが欲しい時に入れなくてはいけなくなってくる。こっちの方の右側の1個右のステータス見ればわかると思うけど、戦力差的に3000ぐらいついてるから、それぐらいの差をいきなり火力がですね、戦力的に3000下がるっていう風に考えると、ちょっとこう厳しかった俺は今までね。それに対して、ブレーキ枠のですね、2アビラストオーダーがついてるっていうのはとてもありがたいなって思いましたね。最終エッセルをした解放としては、3アビトレハンレベルに応じて自分に強化効果が与える。これはあんまりよくわからなかったかな。トレハンレベルに応じて自分に強化効果を与えるっていうのは、そのトレハン9の状態だと非属性攻撃が確か 20% アップで、自分に追撃効果、トリプルアタック確定3が2ターンっていう風に、かなり強力な効果なんだけど、俺がまだ癖ついてないだけなのか知らないんだけど、ちょっとスターダストはですね、あんまりこう個人的にね、6ターンごとに毎回自分で使うようなアビリティなのかがちょっと、個人的には疑問符が疑った感じですね。ただちょっとブレイク状態ですね、ブレイク状態の時にその追撃効果、自分の攻撃大幅アップ効果、そのブレアサ効果にそのスターダスト、スターダストラストオーダーっていう風にすると、トリプルアタック、そのブレアサ効果でトリプルアタックが確定するわけですから、しかも使用間隔が6ターン、その通常時に使うことは俺はほとんどなかった。エッセルのサービー現状はない。ただ、ブレイクした時、にスターダストラストオーダートリプルアタック確定で、使用間隔が6ターン6ターンで同じだから、ダブルブレーキ、ブレイクキープをしっかりした後に使うと、2回も3回もですね、スターダストラストオーダーでトリプルアタック確定プレアサっていうのを行うことができるんですよね。なので、その汎用性としては悪くないですね。トリプルアタック追撃でラストオーダー。だからブレイクした時の火力はやっぱりエッセルはね、破格です。本当に。自分で使ってて思ったけど、ブレイクした時の火力はやっぱり目を見張るものがありますね。そして、最後のアビリティ。こちら。重労の雄たけび。トレハンレベルに応じて味方全体に強化効果、スターダストの効果、さっき言いましたよね、非属性攻撃アップ 20%、これちょっと分かんないんだけど、属性攻撃アップ、なんだっけ、トリプルアタック確定、非属性追撃効果、追撃効果がつくっていう、この3つがですね、チーム全体に適用される。そしてさらに攻撃大幅アップ、芝の効果ですね、芝効果がつくっていうアビリティなんですけれども、こちらはとても破格です。単純にブレアサもついてるわけですから、ブレアサの効果もついて、追撃攻撃大幅アップ効果もついてるわけですから、使うだけでですね、その10ターン後に使えるその2ターンだけで大幅なダメージを出すことが可能になってる
ので、重労の焚き火はかなり破格な強力なアビリティとなっております。さあ、では、こちらの方、すべての方を、まあ、サポートアビリティもあるんだけど、まあ、すべての方をこのアビリティを見て、俺の全体の評価をさせていただくと、これは最初に取る10点集じゃねえ。うん、思った。火力キャラクターとして最初に取る10点集ではない、うん、理由をまず解説させていただきますね。まあ理由って言っても単純で、重労の雄たけびの敷居がめちゃくちゃ高い。これガチです。まず最低でもアグニスレベルじゃないと厳しいかな。まあ なんでかっていうとなんでかっていうとですね、火力がね足りないんですよね。この芝効果って別にその攻撃大幅アップ、そのブレアサのその攻撃力が4倍になりますよ、3倍になりますよみたいな効果がついてないわけですよ。つまり素の火力、攻撃の通常攻撃の減衰値が突破してるだけであって、攻撃力がアップするわけじゃないから、何が言いたいかというと、自分の攻撃力で減衰値を突破しないと恩恵を発揮できないんですよね、重労の雄たけびで。僕今の編成装備を見ていただくとこんな感じになってます。エッケザックスが4本っていう形ですね。これでも足りない。まあ簡単に言うと、クリムゾンフィンガーがないとこのエッセルはね活かせない。敷居がめちゃくちゃ高い。難しいです、このキャラクター。俺はまだ、俺自分で使ってて思ったけど、使いこなせてるなと思ったことは一度もない。もうそれぐらい装備の敷居が高い。このキャラクターを本当に輝かせるためには、本当の装備、しっかりとした装備を整えなきゃいけない。最低でもクリムゾンフィンガー僕は2本か3本は取らないと、ダメージの減衰値がいかないから減衰までいかないから、重労の雄たけびが使えなかった。実際に使って思ったこととしては。なので、火力キャラクターとして見て取るのであれば、エッセルを最初にやるのはおすすめしない。ただしトレハン効果がアイテムドロップ率が 10% に上昇いたしますから、それはやっぱりとても、唯一無二のアビリティなわけですから、唯一無二のアビリティであって、それをメインとしてマダンの射手、このアイテムドロップ率アップ 10% をメインにして、おまけで火力キャラクターをゲットできるっていう風に取るのであれば、これはかなりいいキャラクターだと思う。ただ火力キャラクターとして見るのであれば、他のキャラクターの方が、他の10点集の方がおそらくいいと思います。特にウーノ、ウーノは奥義効果で渾身ついてたりとか、まあそのニアビでね、ブレアサじゃなくて、なんだっけ、芝効果がついてたりとか、まあそういう風にですね、強力なアビリティを持っていたりしますので、火力だけで見るのであれば他の10点集の方がいいと思った。ただエッセルのやっぱ長所として、長所としては火力としても負けてないんだよ。さっきも言ったけど、火力としても負けてないけど、装備が追いつけないと思う。多分最初に最終条件解放するのであれば、非ガチ勢になってからこのキャラクターを取るの遅くはない。まあ火力キャラクターとしても弱くはないんだけど、唯一無二のサポートアビリティ、アイテムドロップ率がアップがありますので、まあそちらの方を狙って俺は取りたいんだっていうのであればいいと思いました。まあやっぱりね、従前に使えないので最近ヒパを使うことが減ってきましたね。ということで、僕の最終エッセルの感想でした。まあなかなか多分思ったより弱いと思う。多分みんなが思ってるより弱い。本当に超強力な人を見て、あ、俺もいけるんだと思って取ったはいいものの、こうあんまり強くなくて打ちひしがれるっていうのは俺が通った道だし、多分10点集最初でエッセルを解放した人で、まあ非属性クリムゾンフィンガーとかを一本も持ってない人は多分みんなが通る道だなって思った。皆さんの参考になれば幸いでございます。それじゃあまたお会いしましょう。じゃあね、バイバイ。